さ、花粉積んでんだね。うん。かわいい。
とやっておおいいんじゃない多いな。うん。そういうことがあると危険だからな。いやいや、ここ穴掘ってねえから。大丈夫？そしたらさ、そこの枠のところの障子貼った後に細い木みたいのくっつけて、これが引っかかるようなものくっつければいいの。取っ手みたいな。それ一緒ね。ね。もっと下げたいよ。うん。穴開けるんじゃなくて竹をちょっと切った方がいいか。うん。おお、いいね。いいじゃん。いいね、これ。竹がまたいいね。汚れちゃってんの、そっちも。すごいいいよ。ほら。おお、いいじゃん。カゴの中の鳥だよ。ね、これでね、換気できるしさ。冬は閉めればいいだけだしさ。風吹いたらですね。これやってる。うん。心配だったら下にも戸渡りみたいのつけとけばいいんだよ。収納できるところ作ったかあれトイレの上のとこでいいじゃん。ああいうとこに置いとけば。こんな硬かった。おお、いいですね。それと
気持ちいいな。ここに住みたい。杖にしよう。杖に。おお、ここでやんのか。おはようございます。さあ、カイトをまず落とすかな。おはようございます。うわあ、気持ちよさそう。酸欠になってる。美味しい。美味しい。食べるね。これが。じゃあそっちから。
つのが出るの。いいね。いいね。先っぽが。うん。V にカットしたんだよね。おー、いいですね。ね、夏はこうやって開けとこう。冬は寒いから閉めて。あ、洗面所の方から見てみよあ、いいんじゃん。う。おー、いいじゃん。いいいい、ナイスアイデア。もうすごい上手にできてんじゃん。ねえ、うまいうまい。すごい綺麗よ。めっちゃ上手だよ。すごいね。お父さん並みに綺麗だよ。ねえ、お父さんに引けを取らない上手さだよ。丁寧丁寧。あとはあれね、カッターやるときだけ気をつけててね。見事。間違ってゴム切っちゃったらそうそうそう。これを刃の向き自分で考えて体勢とやりやすいように。うん、そう。つけてる。うん。うん、大丈夫。切りながら抜けそうなとこあったらこれなんか置いとくね。
れたじゃんカイト。ねそうえ上手。あ、無理に引っ張らないでカッターで切った方がいいよ。破けちゃう可能性あるから。めっちゃ上手に跳ねてんじゃん。すごいじゃん。ピーンとできてるよ。そうあ、下だけちょっと歪んじゃったね。そこね。まあいいっしょ。うん、いいよいいよ。ほら、すごいさ、見た感じがさ、綺麗に見えると思うね、外がね。めっちゃ綺麗に見えるよ。あー、そっちで切った方がいい。上手にできた。ありがとう。うんこれで外が色鮮やかに見えるよ。綺麗にできた。すごいよ。